さなくたびたら遠くで見守ったた強がってるんだよ。でも繋がったたいんだよ。あなたがまだ好きだから、もっと泣けばよかった、もっと笑えばよかった、バカだなって言っても、気にすんなって言っても、あなたにただ会いたくて。はじめまして、奇跡です。福山雅治が父になります。